問題。遺産分割に関する次の記述のうち、民法の規定及び判例によれば、正しいものはどれか。遺産に属する預貯金債権は、相続開始と同時に当然に相続分に応じて分割され、共同相続人はその持ち分に応じて単独で預貯金債権に関する権利を行使することができる。誤り。預貯金債権は遺産分割の対象です。相続開始と同時に当然に分割されるわけではありません。したがって共同相続人が単独で預貯金債権に関する権利を行使することはできません。預貯金債権以外の金製債権など過分債権については、相続開始と同時に法律上当然に分割され、各相続人が相続分に従って承継します。